いただきます。いただきます。まずはちょっと味噌汁から。はい、こんな感じでございます。お、うめっかー、おいしい。ご飯も100点満点でございます。焚き火でかまどでっていうね。うまっ、甘い。さあ、そして焚き火炭火で焼いた鮭。さあ、うわっとうわっといただきます。あー、うめえ。これね、コストコで売ってるやつなんですよ。すげえうまい。たまらんな。ジェイコさんもどうぞ。はい。美味しい。うまいね。鮭定食焼き魚定食。